今君と、ドキドキが始まるほら、すぐ目の前で恥ずかしいからそんなに見つめないでね。早く扉の鍵を開けて、今すぐ君と僕と不思議の魔法をかけちゃえた。フレームの中に見える夢と希望に乗せてグレープが流れる。今君とワクワクが始まるほら、すぐマテリアル揺らしてどこでもステージは広がるべきないなんてない。他に